いただきますので、あなたが手を下す心配などなさらずとも結構。今のあなたからは以前のような絶対的な強さを感じませんよ。あなたは再び敗北を味わうことになるでしょう。この私にね。やれやれ、バカな奴らだ。おや、お得意のポーカーフェイスはどうしたんです？黙れ。一度砕かれた強さとは実に脆いものですね。あなたの心の悲鳴が聞こえてくるようですよ。弱い自分には戻りたくないとね。俺の強さが砕けたと言ったら、本当に砕けたかどうか、その身をもって思い知れ。熱くなりすぎですよ。今度は軽い怪我じゃ済まないぞ。二度は食らわん。お互いにな。余計なことを。あいつらやりやがった。やっぱすげえな、あの二人。たかが足止めに随分と全力を出されたようですね。もし俺が失敗してもお前がいればあとは大丈夫だと思ったからな。さっさと決めてこい。信頼していただけて光栄ですよ。ジレンはよくやった。もうこちらを見る気力もありませんか。残念ですよ、最後にあなたの無様な顔を見られなくてね。何をしている、ジレン。